はい、どうもスーパーゴッドフェス最大50連無料ガチャがね来たということでガチャ引いていきます。今回ね、新しく8連ガチャドラと6連ガチャドラが追加されましたと、まあ、こいつら欲しいね正直。ゴッドフェス自体のラインナップちょっとね分かんないんだけど、まあとりあえずフェス限界持ってないキャラがなんか出てくれたらいいかなっていう感じですね。というわけで10連目いきまーす。さあ最後のやつがどうなるかだよな結局。おっと、いきなり新キャラ？新キャラじゃない。なるほど。作ってないキャラも結構ありがてえか。そうなってくると。うわ、フェス現率のなさえぐくね、これ。これは新キャラ。多分、これは新キャラです。最近追加されたキャラですね。助かりますね。いきなりこれ？きちいな。今の見た感じあれだよね。ツルツルの台じゃないとフェス現じゃないって感じだよな。オッケーオッケー。はい、追加のね、スーパーゴッドフェス5連が来たんでね、こちら引いていきまーす。ちょっとこれで5連で終わるとかやめてよ。さあ。いやー、なんかこれ判別つかねえなー、さすがに。お、いいよ、呼ぶ。これあれじゃん、新キャラだよね、今赤い人ね。だから持ってるんですよ、あいつ。闇のやつ欲しいんだけどな、できれば。8と6が欲しいんだけど、これまさか出ないパターンある？ここでちょっと8引いて6引けばいい。理想。おっと、いきなり固まっていくのは、ミカエルかな。作ってないんだ、ありがたいですね。やっぱ、ツルツルフェス限だな。うわ、10連。ここに来て10連。でもこれがね、ラストの10連だと思うからね、ここで8連か6連引かないと、もう多分、ゲットできない。今後のゴッドフェスは多分ね、全然出ないと思うから、正直ここで引いておきたい感はね、すごいんだけどね。できれば8がいいかな。お、最後ダイヤだから来たでしょ、これ。いや、もう終わってる、もしかして。もうない普通のなんか、あ、こういう系が来るかもしれないな。よし、新キャラ。だからこれが8か6ってことだろ多分。よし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 。よしよしよし、6連ね。オッケーオッケー。まずは6連。てかもう多分次はないんだよ、これ多分。多分っていうかないでしょ。さすがにだって、最大50連ってことは4回しかチャンスないでしょ。だからこれは普通の6連だよね。普通の6連ガチャいきまーす。にしてもフェス現率低いなぁ。ただツルツル3だからまあ半分ぐらいか。フェス限はありがたいけど、それ以外がマジでゴミだな。さあ、というわけで結果ですね。なんか新キャラは2体かな。エルフリーデですね。新キャラはこいつと、カミラ。こいつですね。この2体しか出なかった。あとはゴミかなって感じかな。まあ、ヌトみたいね、作ってないキャラはね、ちょっとありがたいんだけど、それ以外の転生キャラマジでいらねえかな。で、大本命だったね、8連と6連はね、まあ6連しか出ませんでしたと。いった感じですね。どうなんだろうな。引き的には微妙か？トータル何連これ。トータルはね、41連。まあ引けてる方ではある、正直。引けてんだけどさ、違うんだよなって感じ。このフェス現率でね、別に50回引けたとてだよね。もっと出てくれたら嬉しいんだけどね。なんかおまけ。これ普通のあのゴッドフェス5連引いたわ、正直。何がもらえるのこれ。ピーっすか。まあ、これ引いて終わるわ。というわけでね、今回はガチャ動画終わろうと思います。できればね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。他にもね、ガチャ動画とアップしますので、よければ見てみてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。全部金。全部金。なんで？バイナラ。